をしてたらニャンズたちが目の前で寝だした。とっくみ合いするけど意外と仲良くなったのかな。そっぽ向いてるけど、たまにはこういうのんびりした時間もいいね。きなこちゃんが来て3週間以上経ったけど、お家に慣れてくれたかな。おもちくんもきなこちゃんに慣れてくれたかな。